ブンブン、ハルブ YouTube、どうもおさるです。日本時間のちょうど今日の早朝、マイクロソフトから新型の Surface Pro である Surface Pro 6が発表されましたが、それから数時間後、日本でも国内版の Surface Pro 6が発表されましたので、今回は国内版のスペック、それから価格についてご紹介したいと思います。まずスペックについては次の通りです。CPU は Intel の Core i5 または Core i7、もちろん最新の第8世代のものを搭載しています。ROM については8GB または 16GB、ROM は 128GB から 1TB のものまでラインナップされます。ディスプレイはこれまでの Surface Pro と同じく 12.3 インチで、解像度は 2736×1824 ドット。カメラは背面のアウトカメラが800万画素、前面のインカメラは500万画素、バッテリーは容量は公開されていませんが、オフラインの動画再生で最大 13.5 時間の駆動が可能とのことです。OS は Windows 10 Home となります。その他の特徴としては、インターフェースとして USB 3.0 を搭載。この USB は事前に情報が出ていた通り、Type A の端子となります。この Surface Pro はビジネスの世界で使われる場合も多いので、Type C よりも Type A の端子を搭載していた方が汎用性が高く評価されるポイントではないかと思います。また、カードリーダーとしては、マイクロ SD カードスロット、その他、映像出力用にミニディスペイポートも搭載されています。Wi-Fi については、802.11ac に対応しているほか、Bluetooth は 4.1、Windows Hello による顔認証もサポートされています。そして、気になるのは、国内での販売価格かと思います。各ラインナップの価格をまとめると、次の表のようになります。まず、最も安いモデルが、Core i5 を搭載し、メモリが 8GB、ストレージが 128GB のモデルで、こちらが 129,384 円となります。一方、最も高いモデルは CPU が Core i7 で、メモリが 16GB、ストレージが 1TB で、こちらは 293,004 円となります。1TB という大容量の SSD を搭載しながら30万円を切る価格で販売されていて、割と今回の Surface Pro、コストパフォーマンスは高いのではないかと思います。特に最近はパソコン自体が売れず、中でもデスクトップパソコンの売り上げはかなり落ちているようです。この Surface Pro はメインマシンとして使うにも十分なスペックを持っていますので、もう自宅にデスクトップパソコンを置かずに、この Surface Pro だけにするという方の場合は、最上位モデルのストレージが 1TB のモデルを購入するというのもいいかと思います。逆にデスクトップのかなりハイスペックなモデルが自宅にある方の場合、ストレージ容量を落とした 512GB やそれ以下のモデルでも十分かと思います。なお、国内での Surface Pro 6の発売は10月16日からを予定しています。前回の Surface Pro は海外版が発表されてから国内版が登場するまで確か数ヶ月は空いていましたので、今回は海外版が発売された直後に国内版も発売されるということで、海外版はとっくに出てるのに、国内版はいつになっても発売されないというような不満はないかと思います。やはり国内でもこの Surface Pro はビジネス用途で使われていることが多い端末ですので、国内市場を重視しないわけにはいかないという事情があるのかもしれません。ということで、今回は国内版が発表された新型の Surface、Surface Pro 6をご紹介しました。なお、この動画の概要欄には、現行モデルの Surface Pro、そして3ヶ月前に発売された廉価版の Surface である Surface Go それぞれの販売店のリンクを貼っておきます。ハイスペックなモデルや最新モデルにこだわる必要がないのであれば、そういったモデルの方がお得かと思いますので、興味ある方は動画の概要欄の方からチェックしてみてください。今回は以上です。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。